うっすらと霜が降ってじゃがいも大丈夫かな。ね、新芽大丈夫かなってか、心配したけどやっぱり霜降っちゃった。後ろの怖いやつ。怖いやつはなんかポリパキってなるよ。
うん、いいよ、これ。あ、これね。うん、なんだっけ、なんだっけ。聞いた聞いた聞いた。つまみが。ね。つまみがない。美味しいつまみだったのに、ね。うん。あ、ほんとだ。ニラです、ニラ。ニラです、ニラ。つまみのこれだ。これ。うん、それか。うん。あらまあ、うまそうだね。貸して、貸して。うん。うん。よそ。うん。あ、大丈夫。なんか、楽しいいっぱいみたいな。なんか、それや、つまみだ、なんか。うん。うん。新しい大根畑の出来上がりです。